ーバンノーリミットスタイル。はい、というわけで、久々に河野健介と小笠原刑事のしこたまノーリミットスタイル、いや始まりました。いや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 ね、ちょっとやり方段取り忘れておりましたけどこの前帰ってきておりまして、はいはい、その時にもしこたまノーリミットスタイルを撮らせてもらいまして、はい、で久々に5月になりましてですね、うん、また、3月の22日にライブした時に、しこたまノーリミットスタイル、何これすごい回りくどくてしょうがない、ですね、まあ、ゆっくり喋ろうと思います。前回何あと3名10アンダー河野健介と小笠原刑事のしこたまノーリミットスタイル、イエーイ、言っておりますけど、段取りがちょっとね忘れておりましたけどもね、はい、前回ですね3月に帰って来させてもらってですね、はいはい、でその時にもしこたまノーリミットスタイルやらせてもらったんですけど、はいはい、その時にも告知させてもらった通り5月3日にですね、うんうん、あそこクロスポイントで ね、うん、山下英二企画、ミュージックスタイルっていうイベントに出させてもらいまして、どうでしたか。いやーもうね楽しかったですよ。素晴らしいね、やっぱねこうメンツがね、うん、いいわけですよ。なんかプロの人とかもね、まあ地元の方もそうですけども、あれプロの方ってどういうこと、プロの方もいましてみたいな、あれ俺なんだかみたいな、何を言うの？セミプロかな。セミプロ？お前いい加減太りやがってほんまに。ないね、そんな散々なこと言ってますけど、はい。ミュージックムーブっていう。ミュージックムーブは KUTV ですね。そう、KUTV でもですね、出させてもらいましてですね。はい。で、その時見ていただいた方もですね、なんか当日券に来てくれてです、ね。おー、すごい。はい、すごくありがたかったですよ。すごく何わーって盛り上がってですね、うんうん、終わることができまして、本当に皆さん来ていただいた皆さん、本当ありがとうございました。でその後ですね、JS っていうところですね、埴輪橋商店街からちょっと南にちょっと一本ずれたところかな。ずらですか？え、ずらだったんですか？ずらじゃないですねえ、ポンチさん。まあ言ってますけども、そこでもね、出させていただいてですね、本当に何だろう、朝から晩まで音楽漬けと言いますか、はい。あれ引きずってますか、なんか。いや、大丈夫です。大丈夫ですか、はい、心ぐじゅぐじゅですか。大丈夫です。大丈夫ですか、はい、はい。頑張ります。なるほど、頑張っております、ね、はい、そういうような2日間でございます。はいはい。本当に皆さんには感謝しておりますし、本当楽しかったですよ。まあでも、高知帰ってきて1週間経ちまして、はいはいはい、まあもうちょっと明日で帰るっていう感じのこの今、そうでございます。そうでございます。はいはいはい。本当はね、今日、いろいろ、結果こうなっておりまして。結って言われたら結婚かと思った俺は。僕ら結婚するかやろうかと思ったけど。やめてよ、そういうこと。事前に言うて、そういうこと。俺もそれなりの心の準備って言うのからね、ボートさん。プロポーズお願いするとき言うて。僕の結婚。もういい気。しこたまとして、うん、手のなる方へっていう曲があるんですよ、ね。そう、前回もね、いろいろ話してましたけど、はいはいはい、映像の中で、うん、まあ、せめてね、こう一緒に活動していきたいなっていうことで、ちょっと二人で話あるなとして、はいはい、PV を作ろうって話を出たんですけども、あいにくの雨でございますよ。雨でございます。いやもうね、心折れましたけどね、はい、けどね、今日ね、今朝ね、朝9時にここ、今ここ会場オセロ、バーオセロ、やらして、まあ毎回やらせてもらってるんですけども、うん、さあ1から作り直そうと。もう一回、雨用のね。そうですね。いろいろ考えた結果、はい、何をしようかと。はいはい。そしたら僕たちの CM 作成を、CM を作ろうと。CM ですか？そうですね。なんで僕たちの CM っていうかね、理解できてないと思う。この何言うかこと視聴者の皆さん。PV やろうか、CM って何言うかこと横文字やろうかみたいな。まあまあまあ CM と言いましてもですね、何をこうじゃあ宣伝しようかという話で、うん、まず CM とは何ぞやとCM ってなんだ、コマーシャルメッセージだったらしいですね、はいはい、商業的な宣伝と書いておりましてですね、うん、だったら僕たちは何をこう宣伝しようかなと思ったところですね、うんうんうん、いろいろ案を出しましてね、出し合いまして、はい、でもうこんなこと、こんなものって CM っていうか、なんだろう、 CM してないだろうなっていうものをあえてね、うん、うん、あえて、まあ僕ら叶いませんから、ちゃんとした CM に関しての中央業界で、そうそうそうかなりこれね、等身大の作品になりましたもんね。そうですね、はい、結構ね命張ってます本当に、はい、命かながらやっておりますけど、はい、はい、だからぜひぜひ今回はね、その CM をぜひ皆さんに見ていただけたらなと思いがです、はい、はい、じゃあぜひとも早速、ね、早速私たちのね、はい、全身全霊の、そうそう、もう渾身な一撃と言いますか、はい、はい、ぜひ見ていただきたいと思います。はい、よろしくお願いします。それでは VTR どうぞ。
あなたなしでは生きられない蛇口。あなたの安心を照らす電球。生きてる理由って何だろう。大事な人って誰だろう。自分らしさってどれだろう。生き急ぐのも人生だけど、それでもやっぱり生きてこそ人生だ。しこたま生命。いやもうね、もう素晴らしいと思いますよ、はい、皆さんどうでしたか。素晴らしいと思いますよ、僕らはね、自画自負しておりますけど、ね、自画自負自分で負けるわけね。 なんていうのあれ、自画自賛。自画自賛、そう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 。いや先ほどですね、まあ、皆さんが見てもらってる間ですね、僕、はい、あのケンちゃんからダメ出しくらいまして、ベラベラ喋りすぎだと、もうちょっと間を置けと言われまして、はい、編集手が見つからないと言われまして、ちょっと今ちょっと勉強しながら喋ろうかなと。ながらの放送どんだけ容量が悪いがね。いやいやけど難しいですよ。はい、まあね、でも本当この作品にですね、うん、ちょっと僕らのちょっとメッセージも、うん、入れておりながらですね、まあふざけながらですけど、まあ感じ取ってもらえたか分からんけどね。まあけどね、どう受け取ってもらったかやろ。まあけど本当こういうのもありかなと。うん、でも本当にね、まあ元々計画してた PV ができなかったんで、はいはい、これもう本当いつか絶対に、うん、皆様の前でお届けできるようにうちらもしたいんで。はいはい、そうですね。じゃあ来年以降なのかな。そうかな、2014年かな。そうかな。誰？とりあえずちょっと間を置きます。下手くそ。河野くんも今後もね、もう
ック活動をね、はい、CD 出して精力的に活動していくということで、そうですね、私はこのね、あの撮った映像を編集するっていう仕事してますんで、偉いですね。最近なんか腕を上げてきてるみたいな。いやいや、まだまだでございます。まだまだですか。はい、それはもうあの今さっき見てもらった CM で皆さんがどう評価するかはもう、あなた次第ですけども、はい、はい、まだまだお互いはちょっと道は違えど、ね、ネットで、うんうん、一緒にしこたまとして活動していけたらなと、なるほど、思いますので。あれ、終わらそうとする。尺か。そうかよ、そうか。尺だよ。なるほどね。いや、喋ればどんどん上手くなっていく。ちょっと嫉妬感もありましたけど。こんな感じで終わらせてたまるかと。うん、私はちょっとそう思いましたよ。もうだから着地点なくなってしまう。はい、というわけで、コウスケですけど、しこたまのりとさでした。ありがとう。よし。ひどい。